主人公の、渦巻ナルト。実は彼は、とてつもなく優秀な一族の血縁でした。今回は、そんな、渦巻一族について紹介します。動画が面白かったら高評価を。気になることがあったらコメントで教えてください。渦巻一族とは、千住一族の統縁であり、火の国の同盟国、渦の国の、渦潮隠れの一族。赤い髪と、強い生命力が、一族の身体的特徴で、とてつもなく強い封印術に長けていた一族です。しかし、渦の国は、亡国となっており、渦潮隠れは滅亡し、一族は離散して、故郷のない流浪の民となり、難民として、過酷な生活を強いられていました。その強力な封印術と、得意体質から、色々な忍びなどから狙われていたみたいです。それでは、そんな、作中でできた、渦巻一族を紹介していきます。渦巻ナルト。ナルトの主人公、渦巻ナルト。4代目ホカゲ、波風湊と、渦巻クシナの息子にして、3代目、キュービの神中力です。容姿は、港からの遺伝が強く、彼は金髪、双眼で、渦巻一族特有の、赤毛ではなく、他の渦巻一族と、容姿の特徴が異なります。渦巻クシナ。港の妻にして、2代目、キュービの神中力。渦巻ナルトの母です。渦巻一族特有の赤い髪をしており、強力な封印術を使えることから、2代目、キュービの神中力として選ばれています。子供の頃は、少々ぽっちゃりした体型と赤い髪から、トマトとあだ名をつけられて、いじめられていたが、その、いじめた相手を、半殺しにしていたことから、やがて、赤い血潮のハバネロ、という異名もつくようになり、当時は、自分の赤い髪の毛が、コンプレックスだったみたいなのですが、港に、その赤い髪を褒められて以来、コンプレックスではなく、自分の髪を、好きになることができたみたいですね。ナルトを出産した直後、封印が弱まっていたところを、オビトに狙われ、キュービを抜かれてしまうも、その強靭な生命力により、しばらく生きながらえ、港と共に、キュービの攻撃からナルトをかばい、ナルトにキュービを封印して、その生涯を終えました。また、彼女の存命人に、渦潮隠れの里は、すでに滅んでいたとされています。渦巻ミト。初代ホカゲ、千住柱間の妻にして、初代、キュービの神中力。綱で、縄木の、祖母でもあります。彼女も赤髪で、強力な封印術を持っていたため、キュービの神中力となり、その力を封印していました。カリン。戦火で滅んだ、村の生き残りから、草隠れの里の忍びとなっていましたが、その得意体質ゆえに、狙われる日々を過ごしていました。そんなある日、オロチマルに身の安全と引き換えに、音隠れの忍びとなり、研究施設で利用されます。サスケが、オロチマルを殺害した後、中任試験で助けてくれた、初恋のサスケと再会し、タカのメンバーとなりますが、サスケに裏切られ、一時離脱します。その後、オロチマルが復活し、任海大戦が終わった後に、再び、オロチマルの研究施設で勤務しています。渦巻一族の、得意体質ゆえに、辛い人生を歩んだうちの一人ですね。長門。雨隠れの里出身の青年で、戦争孤児。コナン、ヤヒコとの、3人で行動していたところを、ジライアと出会い、修行をつけてもらった過去を持ちます。修行中、忍びの残党に仲間が襲われ、リンネガンが開眼し、ジライアの予言の子、とされていましたが、実は、このリンネガンは、幼い頃に、絶が内浜ダラのリンネガンを移植したもの。ジライアとの修行を終えた3人は、ヤヒコをリーダーとして、平和を訴える組織、暁を結成します。しかし、雨隠れの主権を奪われることを危惧した半蔵が、木の葉の断蔵と手を結び、戦争中の岩隠れ、木の葉、砂隠れへの平和交渉の協力を装って、コナンを人質に取ります。コナンと引き換えに、ヤヒコを殺すよう要求されますが、長門はクナイを手に、決断できぬまま立ち尽くしていると、持っていたクナイに、ヤヒコが自ら刺さり、自害してしまいます。しかし、人質を解放し、組織を逃す気などない半蔵たちに、さらなる追撃をされるも、ヤヒコを失った悲しみと怒りから、激高した長門は下道魔像を用いて反撃。敵を殲滅しますが、半蔵には逃げられてしまいます。以後は、自分が暁のリーダーを務め、フェイン6人種を作り、かつて仕留め損ねた、半蔵のアジトを襲撃、殺害しました。
その後、雨隠れの神として政権を握り、それを隠れ蓑とし、暁を動かし、美獣を集めていました。そんな最中、かつての師であるジライアが、国に侵入し、ペイン6人種と交戦します。ペインの正体に気づいたジライアだったが、喉を潰され、瀕死の状態まで追い詰められ、最後の力を振り絞り、深作の背中に暗号を残し、この戦いで命を落とします。その後、九尾を探して、この葉隠れを、ペイン六道仙人と、コナンの、神分身で襲撃。ナルトの居場所を探しながら、里の者を襲い続け、神羅転生により、この葉を更地にします。この直後、島の口寄せで、仙人モードを得得したナルトと、妙木山のガマたちが参戦。ペイン6人を退け、長門本体と対峙し、対話を重ね、ナルトに、希望を見出した長門は、自らの罪を償う、せめてもの方法として、輪廻眼、最大の力である、下道、輪廻転生の術を発動、この葉で殺した者たちを、すべて蘇らせ、ナルトに希望を託し、生涯を終えました。戦争により、怒りと憎しみ、痛みに囚われていた被害者だったのかもしれませんね。というように、一族として存続はできていませんでしたが、数々の有能な忍びを輩出している一族でしたね。以上が、渦巻き一族についてでした。いかがでしたか？ボルトやひまわりも、渦巻き一族ですが、今後のさらなる活躍を期待して、今回は割愛させていただきました。今回は以上です。また次回の動画で、